次のわけで続きやっていきましょうか。数十分前地中海海上ということでね、いやーこれどうやって運転してるのっていう話だよね。機銃があるのわかるけどさ、銃だけで、ああでも誰か一応運転するコックピットみたいなやつあるのか。でも本当誰が運転してるんだ、科学じゃないもんね、うん、クイーンゼノビアやつあったってね。波にあれだったけど、まあギリギリなんか生きてたっていうところなんですよね。でもこの付近をほらクジラちゃんがいっぱい泳いでるってことでね。さあ果たしてちゃんと、でもやることはやるんだよねジェシカちゃんね。なんならパーカーよりも役に立つんじゃないかって個人的には思う。でこれってどうやって銃はどうやって撃たれた、 G は撃つ、わあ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 、めっちゃ黒ける大丈夫。あグレーグレネードは右側ね、はいはいはい、了解了解。なんなのこの触手って言うけどね、あのこれはね、クジラちゃんから入ってくる触手。いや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 、めっちゃ近づいてきてるけど、めっちゃ近づいてきてるけど、全然当たらない、全然当たらない。あ、ちょっと待って、銃が反応してくんない、やばいやばいやばい。なぜかハーブで回復する機体、うん、これ機体が回復してんのか、それともどうなんだ。わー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 、これ機体が回復してんのか、それともクリス自身が回復してるのか、どうなんだこれ。でもこれ普通にこいつら撃ってとか倒せんのか。めっちゃ元気だよ、触手のくせにめっちゃ元気だよねこれね。チュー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 ジェシカちゃんの方に行くのかと思ってたら全然行かなかったね。わわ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 、これ本当に食らってる？てか海の生物って強いよね本当。わあじゃあオッケー、あと2発、あと2発なんだかね、めっちゃ近づいてってるけど、やばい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 。オッケー、まあそっち側は大丈夫よ、そっち側。うん、ジェシカちゃんが食らう分にはジェシカちゃんはまああの女の子特定で無敵だからさ。うん、オッケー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 、あやばいやばい、カッチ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 なってる、カッチカッチ、あーちょちょカッチカッチなってる、カッチカッチなってる、やばいやばい、クリスがジュルを見た時みたいになってる。おー来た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 、あーやばいやばい、カッチカッチなってる、カッチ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 、あもう死ぬ気満々や、死ぬ気満々や。おいオッケー、よいしょー、もう一丁。さあ甘いでやつね、甘いでやつね。さあこのまま船を沈めてやりましょうか。あちゃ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 、命中率の問題があるからね。これでもあちょっと待って、本当に動かない本当に動かない。わわわわわわわ、荒ぶる荒ぶる、なんかもう荒ぶってるあれがなんかもうちょっとなんかもうエロく感じる。でどっからのはゼノビア。We need a good spot to board the Zenobia。はーい。ということで、どっからなのか。でこの時のね、またジェシカちゃんもね、エロくてセクシーでね、たくましいんですよ。エロくてセクシー、たくましいはおかしいな。そう、これもうセクシーショット、サービスショットだよね、うん、今回のサムネ候補でございますね。まあでもちょっとやっぱりね、あのジルと比べると何があってね、あのおっぱい感がね、そのボイン感がないからダメなんですね。ちょっとやっぱりボインボインしないとね、うん、Now I will reveal what I know. なんかそう話すべき時が来たよ。隠された謎を我々が求める真実をって、まあ演説講弁垂れてるところ大変正直申し訳ないんですけども、まあ、そろそろちょっとあなたがね。でこれをバキュームってね、確かあの会話をしている最中に今のこうドダドダやってたわけですよね。うん、でその間に来ているというのが、いかにこうクリスたちの世界が精神と時の部屋並みに爆発的に進んだかってことですよね。And third, why is someone trying to use the Regia ゼノビアを消そうとしている者がいる。それは誰だって言っても俺だって言って出てきてくれたら一番楽なんだけど、そんなことないよね。撃て、誰だ銃撃ったやつ。ねえ、意外と短期だったってね。どっから入ってきてカジノのね、そのあれから撃ったんですね。Why did you fire? To protect our people. Isn't that our job? まあ狙われたけど、まあ無事生きてるから、とりあえず証拠のために殺しちゃいけないよねって。まあここまでもね、余計なことを喋る前にやらなきゃいけないっていう、ある種証拠隠滅かもしれないっていうね。はい。で、レイモンドがテロリストだと思ったけど、レイモンドは違います。単なるエロリストでございます。
mean? Find the truth about Terra Crescia. まあでも多分単純にレイモンドは本当にただただ心底エージェントとしての責務を全うしようとした素晴らしい人なんでしょうね。はい。まあ、今回あのガトリングダダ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 だから、22% でも S ランクになっているというところでございますね。ごめんなさい。最短じゃねえか。2分25秒って最短じゃないか、本当に。はい。まあね、なんかちょっと最近短いパートが続いている気がしなくもなくもないんですけど、まあ区切りがいいというところで一旦ね、この辺で終了とさせていただきたいというふうに思います。ということで今回も最後まで動画ご視聴いただきましてどうもありがとうございました。また次回パートでお会いできたら嬉しいでございます。ではチャンネル登録ボタン、グッドボタンもよろしく。またね。バイバイ。